洗剤を使わないから毎日使っても自然に優しい。今日から始めよう、ナチュラルクリーニング。お鍋やごとくに頑固にこびりついた焦げ付きや油汚れも、重曹を溶かした水の中につけてグツグツ煮るだけで簡単に落とせます。油汚れや頑固な焦げ付きには重曹粉末、浴槽にこびりついた皮脂汚れにシュッとスプレー、重曹とアルカリ電解水の力で汚れを落とします。浴槽の皮脂汚れには重曹プラスアルカリ電解水スプレー、キッチン周りの頑固な油汚れにスプレーするだけ。セスキ炭酸ソーダとアルカリ電解水の力で油汚れを強力に分解、拭き取るだけできれいに。頑固な油汚れにセスキ炭酸ソーダ配合アルカリ電解水スプレー、シンク周りの水垢にシュッとスプレー、こびりついた水垢を分解、除菌もできます。シンク周りの水垢にはクエン酸除菌スプレー、衣類のシミには過炭酸ナトリウムを加えたぬるま湯につけ置き、あとは洗濯機に入れて洗うだけで染み込んだシミも真っ白になります。落ちにくい衣類のシミをきれいに漂白、過炭酸ナトリウム粉末、洗剤を使わないから毎日使っても自然に優しい、肌や環境に優しく汚れもしっかり落とす、ナチュラルクリーニング、今日から始めてみませんか？